ミュージックスラップビデオアイウェア。この商品は座った状態や立ち止まった状態でビデオコンテンツを楽しむように作られたメガネ型ディスプレイです。それではその機能を分かりやすく解説します。箱の中にはビデオアイウェア本体、マルチコネクタ、本体とディスプレイメニューを操作するコントロールボックス、ステレオイヤホン、イヤホンの遮音器、安全と保証に関する小冊子、外部のオーディオビデオ機器と本体をつなぐコンポジットオーディオビデオケーブルの7つが含まれています。コントロールボックスには電池と焦点を合わせるときに使用するドライバーが装着されています。電池交換はコントロールボックス裏のパネルを開いて単三電池を2本ご覧のようにセットしてください。電池の残量は本体のディスプレイ右上の電池マークをご覧ください。イヤホンは本体内側左右に差し込んでください。取り外す際にはワイヤーを引っ張らず、必ず本体かプラグを持って取り外してください。それではビデオコンテンツを見る方法をご紹介しましょう。まずコントロールボックスに電池を入れ、本体のマルチコネクトケーブルをコントロールボックスに接続します。次にステレオイヤホンを本体に接続し、コンポジットビデオケーブルをコントロールボックスの AV と書かれた差し込み口に接続、さらにお手持ちのオーディオビデオ機器にも接続します。オーディオビデオ機器の電源を入れて再生してください。本体を装着してコントロールボックスのメニュー電源ボタンを押し、本体の電源を入れます。音量に気をつけながらイヤホンを耳に入れ、ビデオコンテンツをお楽しみください。 iPod や iPod Touch、 iPhone のビデオコンテンツもお楽しみいただけます。その場合、ご覧の iPod 用コンポジットケーブルをご用意ください。専用ケーブルを直接コントロールボックスに接続すれば、iPod 内のコンテンツがお楽しみいただけます。また複数のオーディオビデオ機器やパソコンに接続する場合は、別売りの VGA アダプターがあればあらゆる機種に接続して鮮明な映像をご覧いただけます。ディスプレイの焦点を合わせるには焦点調節器を使います。まず本体上部の焦点調節器カバーを持ち上げ、ボックスの裏に装備されているドライバーを取り外して焦点調節器に差し込み、ご自身の目に合うピント調整を行ってください。ディスプレイパネルが視線に合うようノーズブリッジやノーズパッドを調整します。ノーズブリッジやノーズパッドは画面のように調節してください。この商品は座った姿勢だけではなく、ベッドやソファーに寝転んだ状態や乗り物に乗った状態でもお楽しみいただけます。例えばお出かけ先では持っているポータブルゲームにつないで長時間のゲームを楽しんだり、携帯電話につないでリアルなワンセグ放送を楽しむのもおすすめです。また iPod、iPhone に直接接続してご自身がインストールしたビデオポッドキャストやアーティストのプロモーション映像を楽しむこともできます。さらにご自宅では DVD プレイヤーに直接接続して
映画館で見ているような雰囲気を楽しんだり、パソコンに接続してゲームを楽しむことも可能です。詳しくはビューゼックスウェブサイト www.musics.com をご覧ください。